俺の名前は松本真二。26歳の会社員で、連日残業続きの忙しい毎日を送っている。なぜなら来週、大きな商談が控えているからだ。俺のような若手にチャンスの場を与えてくれる、この会社に感謝しているし、もっと期待に応えたいと思う。特に山崎課長は入社当初から俺のことを可愛がってくれ、今回の商談を任せてくれた直属の上司だ。俺も一緒に行ってやるから頑張ってみろと任された時はとても嬉しかったのを覚えている。何かあったらちゃんとフォローしてやるからと言ってくれた時はとても頼もしかった。俺はこの人のために頑張ろうと思っているぐらいお世話になっている上司だし、何としても今回の商談を成功させてみせると張り切っていた。商談の取引当日、俺はいつものように満員の通勤電車に乗って会社へと向かっていた。昨日は早めに寝たので体調も万全。あとは駅前で山崎課長と合流し、駅前からタクシーに乗って取引先へ向かうだけだ。俺はスマホを取り出すと改めてスケジュールを確認し、今日の商談で話す順番を頭の中でイメージしていた。俺の降りる駅のアナウンスを聞いて我に返った。次の駅だな。俺はスマホをスーツのポケットにしまおうとしたところで違和感を感じた。斜め前の若い女性が不自然に体を動かし、何かから逃げようとしている。見た感じ、女子大生ぐらいの年齢だが、どうしたのだろうか。俺は女性の真後ろに密着している不審な男に気がついてピンときた。痴漢だ。間違いない。混んでいるのでしっかりと確かめることは難しいが、どうしようかと迷ったが、俺はふと明暗が浮かんで、スマホをスーツのポケットではなく、ズボンのポケットに入れるふりをしながら、カメラを動画にして位置を合わせた。俺が降りる次の駅に着いてしまったので、時間としては短かったが、どこか一場面でも映っていればなんとかなる。そう思った矢先に逃げるように女性が電車を降り、続いて男性の方も後を追うように電車を降りた。俺も降りなければと二人に続くと、電車を降りたホームのところでついに女性が反撃に出た。この人痴漢です。改めて女性を見ると、大きな瞳に涙を浮かべて怒っている。確かに可愛い子だし、そんな子が怒っている姿をホームに降りた乗客から電車の中の人たちまで見ている。だが意外にも犯人の男は大きな声を出して逆に開き直り始めた。はあ？違いますけど。男の声に騒ぎはますます広がり、女の子は恥ずかしそうに顔を真っ赤にしながら負けないように言い返している。あなたですよね。ずっと私の後ろにいたじゃないですか。後ろ？何言ってるんだ。何か証拠でもあるのか？当然証拠なんてものがない女子大生は、形の良い唇をきつく噛みしめ、悔しそうな女の子がさらに涙を浮かべている。困るんだよ。そうやって冤罪をなすりつけてお金を取ろうっていう魂胆だろ？最近多いらしいじゃないか。男が勝ち誇ったように言うと、可愛い子が涙する姿に注目し、ますますギャラリーは増えていった。このままじゃまずい。そう思った俺は犯人の男に声をかけた。俺、あなたの隣に立っていたんで見てましたよ。間違いなく痴漢してたと思います。ああ？誰だお前。男は強がったままだが、突如現れた伏兵に明らかにひるんだ様子だ。そして
俺と男が言い合いになり始めた頃に数人の駅員が駆けつけてきて囲まれた。最初は喧嘩だと思った駅員も女性から痴漢にあったと説明を聞くと表情が変わり、俺のそばにいた駅員たち全員が男を取り囲んだ。駅員室で詳しく話を聞かせてほしいと詰め寄ると、男はさらに大きな声を出し、俺じゃない、誰が見たのかと騒ぎ立てた。実は俺、スマホで撮ってたんですよね。俺が冷ややかにスマホを取り出すと、男の表情が歪み、状況が一変した。事態は好転したかに思えたが、困ったことが起きた。重要な情報提供者として、俺も駅員室に連れて行かれ、証人として俺が実際に見たことを説明しなければならなくなってしまったのだ。女の子のことを思えば、いくらでも協力したい気持ちはあるのだが、今日は重要な商談が控えている。駆けつけた警察官から俺の撮った動画を見せてほしいと言われ、スマホを預けたきり戻ってこない。おそらく駅前のタクシー乗り場で山崎課長が待っているはずだが、俺は別の警察官に事情を聞かれ、連絡を取る手段がない。よりによってこんな日に。やっとスマホが帰ってきた時には大幅に時刻が過ぎてしまい、大慌てで山崎課長に電話をかけた。だが、すでに一人で商談に向かったのか、電源が切られているという音声ガイダンスだけが繰り返される。さらに話はややこしくなり、俺も含めた関係者は駅員室から警察署に移動するという。俺は会社に連絡して事情を話し、これから警察署に向かわなければならないと伝えた。山崎課長は案の定、一人で商談に向かっているらしい。資料はすべて俺のカバンに入っているし、一人で向かったところで商談どころではないはずだ。おそらく取引先の関係者全員に謝ることしかできないだろう。会社からはとにかく終わり次第また連絡するように伝えられたが、俺は死刑宣告でも受けたかのように目の前が真っ暗になり頭を抱えた。俺の撮った肝心の動画には犯行の決め手となるシーンこそ映ってなかったが、女性の真後ろに犯人の男が密着していることが確認できたらしい。動かぬ証拠とまで強力ではないが、犯人の男が後ろにいなかったという説明は嘘になる。犯人には何が映っていたのか具体的には教えずに、警察が問い詰めるが、そこで犯人が事実を認めれば、情報提供者としての俺の役割も終わるという。だが、犯人との駆け引きに手こずっているらしく、なかなか終わらない。警察署では、口裏を合わせることを防止するためなのか、犯人の男はもちろん、女性にも一度も会わなかったし、最後まで別々の部屋で事情を聞かれた。結局、かなりの時間を取られてしまい、ようやく自由の身になった時刻は昼過ぎ。最終的には犯人が認めて、女性の無念は晴れたとのことだが、俺の気持ちは沈んだままだった。重い足を引きずって会社に行くと、すでに山崎課長も戻ってきていた。俺は何度も山崎課長に謝ったが、部長から事情を聞いていたらしく、怒られることはなかった。取引先との商談は、やはり商談どころではなく、ひたすら山崎課長が謝って帰ってきたらしい。俺はただただ申し訳なくて胸が痛んだ。山崎課長と一緒に部長室に呼び出され、部長に改めて事情を説明した。俺が悪いのに、隣で何度も頭を下げて謝る山崎課長の姿を見て、俺は泣きそうなぐらい落ち込んだ。自分の席に戻って塞ぎ込んでいると、同期の板垣に声をかけられた。お前、商談に遅刻とかやる気あんの？
クビだな。同期の中でも評価が高かった俺を日頃から面白くなかった板垣は、俺の失敗がたまらなく嬉しいらしい。こんな奴のことなどどうでもよかったが、そんな板垣から山崎課長は今回の責任を取って左遷されるらしいと聞いた。改めて今回の商談の大きさを知り、俺は取り返しのつかないことをしてしまったと心の底から後悔した。一人暮らしのアパートに帰宅すると、食欲もない俺は缶ビールだけ飲むとますます体が重くなり、改めて自分の失敗と何度も謝る山崎課長の姿が目に浮かんだ。あの時、俺が女の子を助けていなければ、いっそ見過ごした方がどんなに気持ちが楽だっただろうか。もしかしたら今頃商談が成功して課長も喜んでいたかもしれない。山崎課長は最後まで俺にも責任があるからと言って怒らなかった。そんな人が自分のせいで処分されるかもしれない。そう思うと涙が止まらない。俺のせいで、俺が悪いんだ。結局、俺はこの日一睡もできなかった。翌日、俺は辞表を持って部長室を訪ねた。山崎課長のような立派な上司にこれ以上迷惑をかけたくない。悪いのは俺だし、一晩考えて覚悟はできている。俺ができる最大限の責任を取るから、山崎課長の処分だけは考え直してほしい。そう訴えた。部長は最初こそ驚いていた様子だったが、意外に冷静で、俺の話を最後まで聞くと、わかった、と答えた。松本くんの気持ちはよくわかるが、今回の件で会社として山崎課長の責任は大きい。それは山崎課長だけではなく、私も当然何らかの処分を受けることになるだろう。組織である以上、それは仕方のないことだ。部長にそう言われて、俺は初めて気がついた。連帯責任。部長だけがお咎めなしなわけがない。誰だってミスはあるし、失敗だってする。それを分かっていても任せなければ部下の成長につながる時間は遅い。松本くんが退職するほど責任を感じる必要はないし、私も山崎課長も分かっている。これも上に立つ者の務めなんだよ。ぐうの音も出なかった。立場が違うからこそ責任の重さも違う。下っ端の俺が寝ずに悩んで書いた辞表など何の価値もないし、釣り合いが取れるわけがなかったのだ。ただ、そんな責任が伴う重要な仕事を俺を信じて任せてくれたことも事実。それを壊してしまったのは俺である。分かっているけど納得できない。なんとか食い下がろうとしたところで部長の目の前にある内線が鳴った。部長が電話で話している間、何か別の方法がないかを考えた。だが、なぜか部長が驚いた様子で動揺し、すぐに向かうと言って電話を切った。松本くん、君にお客さんが来ているらしい。俺は訳もわからず部長と一緒に応接室へ向かった。応接室の扉を開けると社長が出てきたので驚いた。部屋の中には白髪混じりの上品な中年男性が立っている。そしてその横に並んでいる女性を見て、俺は危うく声を出すところだった。君が松本くんだね。娘の瞳を助けてくれてありがとう。瞳がとても感謝していて、ぜひお礼を言いたいと言うから連れてきたんだ。プライベートだけど、社長や上司の方には気を使わせてしまって申し訳ない。
俺が助けた女性の名前は三浦ひとみさんといって、もうすぐ20歳になる女子大生だそうだ。隣の白髪混じりの上品な中年男性は彼女の父親だという。驚くべきは、彼女の父親は国内屈指の大手メーカー、三浦グループの代表だというのだ。俺は社長に案内された理由が分かって、驚きながらも戸惑ってしまったが、三浦代表が気さくで感じのいい雰囲気だったことも意外だった。緊張して立ったままの俺は、社長から座りなさいと声をかけられ、慌ててソファーに座った。頭を下げる三浦代表に、いえいえと恐縮している社長と部長を見ながら、率直な疑問を聞いてみた。どうして僕の名前とこの会社で働いていることが分かったんですか？俺の質問をひとみさんが引き受けた。警察署に行く前の駅員室で会社に電話してましたよね。松本ですって。山崎課長と取引先に行く予定だったけど、連絡が取れないって。松本さんが話していた取引先が父の関連会社だったんです。私のせいで迷惑をかけちゃったんだって申し訳なく思ってました。松本くんが話してた取引先の会社は、うちのグループの系列会社でね。あの日の商談で山崎さんと松本さんの予定を調べてもらって会社を教えてもらったんだ。なるほど。ひとみさんの注意力と改めて分かった企業の大きさに俺が驚いていると、ひとみさんが口を開いた。その説は本当にありがとうございました。私なりにすごい勇気を出したつもりなんですけど、本当に心細くて不安で。そんな時、あの男に反論されてどうしようかと思ってたんです。松本さんが証人だと名乗り出てくださったおかげで助かりました。瞳に聞いたけど、勇敢だし、機転の利いた判断だったね。若いのに大したものだ。いえいえ、日頃から部下を信じて仕事を任していただいている課長と部長のおかげです。俺が謙遜すると、三浦代表は納得して素晴らしいと微笑み、社長と部長に向き合った。どうでしょうか。そういう事情なら私が動きますので、先日流れてしまった商談のお話を後日改めて聞かせていただくというのは。え？社長と部長と俺の3人が口を揃えると、三浦代表とひとみさんがクスクスと笑った。私が直接進めた方が早いのですが、そうすると系列会社の顔を潰してしまう。とりあえず、再度日程を組むように働きかけますので、まとまった頃合いを見て、改めて私の会社の方にも来ていただいて、お取引の話を聞かせてもらうというのはどうでしょう。三浦代表の思わぬ提案に社長が身を乗り出して答えた。もちろんです。ありがとうございます。松本くんのような立派な青年がいる会社とは、こちらとしても長くお付き合いをしたい。よろしくお願いします。三浦代表の言葉に社長も部長もひたすら恐縮していると、ひとみさんが口を挟んだ。お父さん、今日はプライベートなんでしょ？ひとみさんの一言で場は和み、後日再度日程を組み直して会うという形で話がまとまった。俺は大手企業の代表と打ち解けた雰囲気で話せたことで自信は高まり、失っていた意欲とやる気を取り戻すことができた。あれから俺は無事商談を成功させた。三浦代表の会社からも長期の大口契約をもらったことで、山崎課長の処分がなくなったのはもちろん、功績を認められ、社長賞まで表彰されたのだ。俺は会社の模範として称えられて出世し、今は部下の教育を任されている。そうそう、あの一件以来、
ひとみさんとは連絡を続け、今はお付き合いをしている。三浦代表にはまだ内緒だが、いつかお父さんと呼べるように、さらに仕事を頑張って認めてもらえるような男になりたいと思っている。